野田さんに音楽をやってほしいっていう自分の希望があって今回受けてくださって、すごくこう驚きと喜びと、なんかでも覚悟を持ってやんないとなみたいなすごい思いました。クランクイン前というよりは衣装合わせの前にもう今の主題歌のデモを作ってくださってたんです。それを聞いて、みんなでこういう世界観だよね、みんなそのトーンが一個になってくって、あ、これはでも一個発明だなと思って。撮影1年だったので移動の時も毎日聞いてたし、オンとオフ与えてくれる心の拠り所になった曲でしたね。カツト目線で歌詞が書かれてるじゃないですか。でもこの良さを本当にもっと最大限によくするには、どこまでこの作品の中で祭りを愛せるかかなみたいなところは頑張ろうって思った曲ではあったかもしれないですね。あといくつ心臓があれば僕は君の手を掴んで、この胸の中にさらえる。ほぼ一言も変わってないんですよ、デモの時から。野田さんがこう余命10年っていう作品の一部になってくださった。カズトって人がこういうふうに生きていったら嬉しいなとも思ったし、で祭りに出会えたことでどんな自分になれたかっていうのを願いも込めて、映画を見た誰かにも誰かがいるんだって感じてもらえるようにするには1年かけて、みんなが感じ取れる空気、本当にかけがえのない時間だったって、心も体も全部変化できた1年だったなって、いろんなことを感じて、この2人が生きた証を見てほしいなっていうのは思いますね。あといくつ心臓があれば僕は君の手を掴んで、この胸の中にさらえるだろう。なんか間違いなくこの作品に僕が携わったってことで、この先の僕の人生も変えてくれたし、これから見る人の人生も変わっていってほしいなと思うし、間違いなく変わるだろうなと思いますし、どんな変化であり、心臓が声の限りに叫ぶよ、あなたは私がこの世界に生きた意味でした。